表を始めさせていただきます。リクエスト for US System、How to build custom Linux firmware with Yocto project。 ただ、this presentation is in Japanese because、sorry, I have no time to translate to English. sorry.発表させていただきます。西永俊文といいます。 NTT コミュニケーションズで働かせていただいています。よろしくお願いします。で、まあ今日の基本的な内容概要なんですけれども、まあとある Linux ファームウェアを翌日作って作りたいなという話になりました。ただ、いろいろ試してはいるんですけども、正直細かいこうどうすればいいのかというところは全然よくわからなくて、まあ、皆さんのお知恵をお借りしたいという状況になっています。で、もちろんここで聞かせていただくっていうことは、まあ、ここで教えていただいて、まあ、最終的に Yocto を使ったそのリラックスファームウェアができた際には、まあ、どういうふうにして作ったかみたいな発表をまた次1月に次はありますかね。うん、次って1月3月3月1月にやろうかじゃなっていう感じ。2ヶ月周期ぐらいだから1月かなと思ってたんです。他のイベントでやるとかのあれ、あの兼ね合いであるとか見て、はい、次は3月にしよう。なんと、了解です。まあなるべく次の、ジャンボリーで、こう協議させて、まあそれが不可能だった場合は何らかの、オープンな形できちんと還元させていただくっていう、そういう予定でございます。ちゃんとそういう許可も取っていただいてここに来ている。で、今日のアジェンダは、まあさあどういうものに、どういう、なぜその Linux ファームウェアを作る必要があるのかっていうところでカムイっていう話が出てくるので、まあ、カムイだとかそのカムイの抱える問題だとか、その今そのファームウェアに欲しい機能と、あと実際にこういうことをやろうとしてるんですけどどうすればいいですかっていう質問中になります。まずカムイなんですけれども、これご存知の方いらっしゃいますかね。はい、 ありがとうございます。カムイっていうのはですね、NTT コミュニケーションズ製の、高速 PC ソフトウェアルーターでございまして、まあ特徴としては OSS として DPDK だとかクワッカーだとか、あとこれちょっと特許技術なんですけれども、まあ、オプトライという OSS、 オプトライだとか、まあ、OSS を積極的に利用して活用して作られているさもので、まあ開発当時のメリットとしてはハードウェアルーターに比べて非常に安価であるという点でメリットがありました。一般的な IA サーバーの上に、まあ、100ギガとかの日光乗っけてその上で動くっていうので、まあ、ハードウェアのルーターに比べるとだいぶ安かったみたいです。なんかただ最近はちょっと結構ハードウェアルーターも安くなってきたんで、この辺り結構怪しいらしいんですけども、まあ、そういうのを作っているチームがありまして、僕はそこのチームとはまた別のところなんですけど、まあ、そういうものがあります。さて、で、まあ、実績としてはインターロップの2018のショーネットのコアルートとして導入して、まあ、動作はさせていました。でこのカムイが抱える問題、これ僕が相談を受けたんですけれども、まあこういう点を改善してほしいということで、僕社内でちょっとそのカムイの開発しているチームから、相談を受けまして、じゃあそれもしかしたら Linux でできる、あ、Linux でよくとでなんとかできるかもしれないねっていうので、このプロジェクトも始まっています。で、まあ問題としてはインストールとテストが大変というのがまず一つありまして、イメージの作成がシェルスクリプトを使ってやられていて、作成してテストも、まあ、なんかやってるんですけれども、少しの変更だけでも、まあ、一からビルドが始まってしまうのですごく大変だという、点があって、まずそれを受けました。あと気軽に配布できるようにしたい。現状のインストーラーは、なんか確かアーチ Linux がなんかのイメージの中に、まあ、カムイのバイナリとかを入れて、シェルスクリプトを叩くとインストールされるみたいなふうになってたと思うんですけれども、まあ、そんなんじゃなくて、もっとバイオエスみたいに、まあ、もう入れた瞬間にインストールみたいなの立ち上がって、まあ、インストールってやったら勝手にインストールされて使えるっていうようなお手軽な、形式で使えるように、使えるようにして配布したいという希望もありました。まあ、あとその他としては、Linux のファームウェアとして出すのであれば、ライセンス管理もきちんとやれるようにしたいですよねとか、ソフトウェアバージョンもある程度固定化できると、デバッグとかやりやすいんで嬉しいですよねとか、あとはファームウェアアップデートをもっと手軽にできるといいですよねっていう話があります。で、というわけでこれらの希望を受けて、まあカムイファームウェアに欲しいものをまとめてみると、まあヨクトを使って、ファームウェアの適当性、ソフトウェアバージョン等とかをきちんと確保することと、あとビルド時間を短縮するってこと。ちょっと一つのパッケージを変更しただけで、まあ、多くのパッケージを再ビルドしなきゃいけないとか、そんなことはないようにしたいんですと。あとは、きちんとライセンスを、管理して、
まあライセンス管理をもっときちんと、簡単にできるようにしたいのと、あと、ファームウェア、これはちょっとヨクトの機能ではないかもしれないですけども、ファームウェアのバージョンを入れ替えたりだとかアップデートとかをしやすいような、ファームウェアイメージの、まあ、構成を、考えるというところも、まあ、やる必要がありますよねという話になりました。ここからが皆さんの、お知恵をお借りしたいところなんですけれども、具体的には今3つ、質問があります。これらに対して、まあ、ご存知の方教えていただけると嬉しいです。まず1つ目が、開発リポジトリ運用方法の検討なんですけれども、まあ皆さんどういうふうにヨクトを使っヨクトのプロジェクトを管理されていますかっていう話で、僕は今こういうふうにやっていますっていうのを紹介するんですけど、もっとこういういい方法がありますよっていうのがあったら教えてください。で、まあ、今の運用ってどうしてるかっていうと、ヨクトのビルドに必要なリポジトリを複数に分けています。大きく分けると、まあ、メインのリポジトリ と、メタレイヤーのリポジトリというふうに分けていて、メインのリポジトリは、ビルドディレクトリのコンフ以下のファイル と、あと後期のリポジトリをサブモジュール、そのサブモジュールとして、登録しています。だからこんな感じです。で、これ差し棒あります？差し棒ない、どうしようかな、まあ、じゃあ手でやりますか。どこまで話したっけ。メインリポジトリとしては、ビルド以下のコンフのファイルを今入れてあります。まあ、ローカルドットコンフはいいんですけども、 BB レイヤーズがちょっと特殊で、 BB レイヤーズの中のパス、僕試した限りだと相対パスじゃないか、変数を使ってパスの指定ができなさそうな感じで、絶対パスで記述しないとうまく動かないっていう問題があったので、どうしているかっていうと、BB レイヤーズ Julia2 っていうそのテンプレートファイルにしちゃって、アンシブルを使って、絶対パスをうまいことするっていうことをしています。あとは他のリポジトリとしては、このカムイファームウェアというメインのリポジトリとは別に、BSB レイヤーだとか、ディストロレイヤーだとかを一つ一つそのプライベートな、GitHub の場所にこうリポジトリを1個ずつ作って、で最後に、ここにセットアップドット YAML ってあると思うんですけど、アンシブルを使って、それらの、メタレイヤーの、パッケージを Git から取ってきて、ポーキーの下にポンと入れて、であとはビルドするためのビルドディレクトリを掘って、ビルドディレクトリの中にローカルコンフィギュレーションを、アンシブルを使って突っ込んで、まあ、なんとかビルドをする準備をするっていうところまでやっています。はい、あ、なんか、あ、すごい、ありがとうございます。すみません、何か何までお借りしてしまってっていうふうになっています。っていうところまでが僕の今日の、今のこの、リポジトリの運用どうすればいいですかっていう質問になるんですけれども、この方法よりも良い、リポジトリのコードの管理の仕方があるっていう方はちょっと教えていただけないでしょうか。はい、一つあるのは NXP の、 あの BSP でも使われてるんですけど、レポっていうあの複数の Git ツリーを管理する、一緒に管理する、ツールがあって、それを使うと複数のレイヤーと、あとコンフの設定ファイルをそのバージョンでリビジョン指定したり、まあ指定しなくてもいいんですけど、したりして管理するっていうのはできると思います。で、ちょっと BB レイヤーズのパスの指定をその NXP の BSP がどうやってたかちょっと忘れちゃったんですけど、多分最初にあのセットアップエンバイロメントみたいなスクリプトがあって、でそいつを走らせるとなんか、設定ファイルをコピーしてくるときになんか書き換えたりとかできるので、なので NXP の BSP をちょっと参考にしてみるのがいいかもしれないです。で レポ自体はそれはあの Google が作ってるツールで、でオープンソースのツールなのでっていう感じですね。ありがとうございます。はい、あと、シーメンスさんが作ってる KAS っていうあのコンテナがあるんですけど、それもひょっとしたら少し参考になるかもしれないですね。それ別のアプローチですね。はい、以上です。
ありがとうございます。他はコメントをつけ、あ、大丈夫。あ、大丈夫です。コメントつけない平子さんの言う通りだと思っているのと、でもそれって多分ここでやってるアプローチを、まあ、他でこう大体できるぐらいの意味で、やらなきゃいけないことは多分変わらない。変わらない。あ、そうね。そう。だから、まあ、ちょっと安心を使うことではないかなと思ったので、うん、それだったらいいと。結局そう、こういうセットアップスクリプトみたいに1個用意してあげないと、うん、チェックアウトしてそのサブモジュールをうまくこう全部引っ張り込んで、かつそのなんか絶対パスをこう差し替えるようなっていうのはケアできなくて、まあ、自分も一個のシェルスクリプトまずチェック Git クローンした後にこれを一発叩けというリードミーが置いてあって、まあ、それをアンシンブルでやるのか他のツールでやるかは、まあ、正直何でもいいっていう感じで根本的なつらみは変わらない気がしてます。なるほど、了解です。みんな多分そういうことをやってる気がする。僕がこれ本当は最初シェルスクリプトで書いてる、これ見えないな、これここに実は左側にアンシブルのスクリプトが出てるんですが、なんか黒くて見えないです。次から白背景でやることです。で、僕アンシブルを使って理由としては、もともとこれシェルスクリプトで書いてたんですけども、すでにクローンし終わっているところに対して、まあ、ディレクトリが存在するかをチェックしてコマンドを切り替えるとか、そういうシェルスリプトを書こうとしてたんですけれども、それやるくらいだったらアンシブルにその機能もともとあるわけで、しかもそっちの方が見やすいので、まあ、アンシブルを使うやったっていう、正直なんでもいいと思います。はい、Python でもいいし、そうですね、まあ、アンシブルも Python かもしれないけど。ありがとうございます。結局こうなんだろう、ユーザーの立場からする、やっぱそう思うんだったらお前が開発しろ案件なんですけど、そういうつらみポイントに対しては、チップベンダーがおのおの用意してたりして、お作法が微妙に違ってきて、カスタマーの我々は死ぬ。個人的にはなんか、だからジェネリックな方法とはよくとに対して提案して作り込むべきというのは思ってはいる。本機の中にこうメタリアとかも全部うまいこと突っ込んでこう管理できると便利っちゃ便利なんですけど、どうもそれがうまくはいかなさそう。それはだってビルドなんていうか用途の範囲外じゃないですかね。そういう話になっちゃう。レパストリ Linux に分かれてるっていうので、必ずしも例えば Git を使わないといけないわけじゃないから、そこのところは多分規定してないと思うんですよ。そう。まあそういう話です。わかりました。ありがとうございます。NXP のツールちょっとチェックしてみます。で、じゃあ次もう一つ、3つのうちの2つ目の方で、これちょっと翼頭からは外れるんですけれども、ファームウェアイメージの構成と構築方法を検討していて、僕すいません、ファームウェアを自作したということがないので、多分こちらにいらっしゃる方だと経験豊富な方々がいらっしゃるんじゃないかなと思うので、まあ、ちょっとこの方法どうですかっていう意見をいただきたいなと思っています。で、その前にですね、まず、カムイの現状のテスト環境どうなっているかというところを説明しようと思うんですけれども、最初に説明した通り、シェルスクリプトで作ってます。でシェルスクリプトを社内のスーパーエンジニアが作ってくれたらしいんですけれども、シェルスクリプトをポンと叩くとこんな感じで、まあ、ブートローダーが入って、スカッシュ FS の、ファイルシステムがいくつか用意された、イメージができますと。でこれなんか聞いた時だとデビアンベースらしいんですけれども、Debian ベースで、ルート FS は全部スカッシュ FS になってるっていう、まあ、そういうイメージができて、これを、QM の上で動かすか、まあ、ハードディスクに書き込むかみたいなことをしてやってるみたいです。で、この問題としてこの方法のちょっとダメなところというか、あんまりできないところとしては、ワンパーティションワンバージョン入ってて、この切り替えはどうしてるかっていうと、ファームウェアのバージョンを切り替えるために
パーティションをこう入れ替えるっていうことをしてるんです。だから、起動時にそのブートローダーのオプションで、カーネルのパラメータとしてルートをどこにするかっていうところで UUID を書き換えて、そのバージョン0を起動するかバージョン1を起動するかみたいなのを変えてるらしいんですよ、どうも。なので、まあ、とても大変だし、しかもこの方法の問題としては、切り替え可能なバージョン数っていうのが、最初にこのハードディスクに対して切ったパーティションの数に依存してしまうので、2つしかパーティション切らなかったら2バージョンしか置けないっていう状況になっているっていう、そういう説明を受けました。なるほどってなってですね、僕は、イメージの回転を出したんですけども、パーティション、これは、パーティションをある程度まとめて、まあ、ブートローダーはまだシスリナックスにするかグラブにするかっていうのは全然まだ考えてないんですけれども、ブートローダーがあって、で、まあ、コンフィグだとかログとかを入れておくディレクパーティションはまた別に用意しておきます。それとは別に普通に EXT4 のパーティションを用意して、でこの中に、カーネルとイニット RD とルート FS を別々にファイルとして置こうじゃないかっていうふうにしています。でアップデートするときはそのファイルを入れ替えることによって、ファイルを入れ替えるか、まあ、コンフィグの中に起動するファイル名を書いておいて、切り替えるみたいな風にできればなというふうに考えています。で、カーネルとイニット RD はもういいんですけども、ルート FS は、まあ、普通にスカッシュ FS のファイルとして置いておくっていう、まあ、こういう方針を考えています。で、この構成で、まあ、僕はこれでいいんじゃないかなっていうふうに考えているんですが、まず、そもそもこの構成で良いのかっていう話と、あとこの構成で良いとして、作るとするこれを横取り作ろうと思うと、ネステットのファイルシステムになるわけじゃないですか。というのはハードディスクのイメージ全体と、その中に、EXT4 とか作った上で中に加えてルート FS とかシカシュ FS で入ってるみたいな風になるので、翌年のサンプルを見ているとその EXT4 の代わりにここを丸々スカッシュ FS にするみたいなのは結構簡単にできそうだなと思うんですけれども、 XT4 を作って上で中にスカッシュ FS のファイルを入れるみたいなところまで翌年でやるってどうすればいいんだろうっていうのが正直よくわからないっていう状況なんですが、まあ、そもそもこれが可能かどうかっていう話と、あともし可能なのであればちょっと参考になるコード、ここの、メタル、ここのボードサポートパッケージとかを見るといいですよみたいなのがあれば教えてくださいっていうのが2つ目の質問になります。どなたかご存知の方いらっしゃったら教えていただけないでしょうか。じゃあ、まず二面使いっていうか、まあ、ブルーグリーンブルーとかよく言うような、まあ、この構成は極めて一般的ですし、まあ、普通の Linux ディストリビューション、あのカーネルとかバージョン上げると古いカーネル捨てないので、あのコンフィグだけ変えていつでも古いカーネルバージョン戻せとかよくやるので、それ自体は全く問題ないというか極めてベーシックなアイデアなので OK だと思います、はい。で次のルート FS の作り方なんですが、これ自体は単純にレシピで確かどれも組み上げてるだけなので、できない理由は全くない。ただ、転用できるものがあったかっていうとパッと思い出せないので、まあ、自分で頑張って作りましょうなんですけど、そんなにでも難しいは、ただファイルを配置して最後に NEXT 放火するっていう走らせるだけなのでそんな難しくないんじゃないかなと思っているんですが、まあ、やってみて上での課題感があるとかだったらそれには答えられないですけど、まあ、自分でレシピ書きましょうがアンサーです。はい。他はありますか。一応どうもこの辺りのファイルシステムを作る最後にイメージ化するところは WIC ファイルのコンフィグレーションって書かれている。ビッグ確かそれを使ってイメージ化しているはずなので、この辺りをいじればいいのかなって今のところ考えてるんですけど、ね、自分が触ったことがあるチップベンダーの名前が言えないんですけど、それはもう完全に自前でレシピ書いちゃってて、なんかいろんな形式のやつを大量に意味もなく生成して時間食うから私はコメントパッサパッサしたみたいな、まあ、もう結局レシピがあれば、ね、自由なので、そこは自由に差し替えちゃうといいんじゃないでしょうかというのが、まあ、私の結果。わかりました、ありがとうございます。あ、多分スタッシュ FS のところはカーネルのレシピ
レシピというか、カーネルクラス、クラスファイル。テンプレートでできる。と思っていて、あと、イメージを作る部分は多分、WIC のところだと思うんですけど、ちょっとそこをなんかうまいこと組み合わせられるのかっていうのはちょっと、僕もよくわかります。まあ、はい、ポッキーのイメージを読む限りだと、どうもミックを使ってそうだっていうぐらいしかまだ分かってないんですけど、ありがとうございます。多分、単にレシピをかけだけだとダメだと思ってて、なんかクラスファイルを入れないといけないんじゃないかなという気はします。もうちょっといろいろ触ってみます。ありがとうございます。じゃあ、他になければ最後の質問になるんですけども、これちょっと僕まだ、ヨクトの仕組みが把握できてないっていうところがあるんですけども、マシンの定義と、ディストリビューションの定義っていうのがヨクトってできると思うんですけれども、これってどのレベルからその作成に踏み切るべきなのかっていうところがちょっとよく分かっていなくてお聞きしたいんですけども、今、一応マシンとディストリビューションの設定を切ってます。で、マシンを作ってやろうとしていることとしては、カムイは一応 Core i7 シリーズ以降の、まあ、結構新しめの CPU の機能を使いたいという話があるので、最新世代の CPU への、まあ、最適化のオプションを入れたいっていうところがあって、今は、ヨクトの上で、マシンとしてカムイファームウェアみたいなマシンをこう頑張って追加して、でそれでビルドできるように、しています。確かどこだっけ、カーネルポーキーのだったかのカーネルが、コンパティブルマシンの中にそのカムイファームウェアと新しく追加したマシンの定義がないので、 BB アペンドを使うで、カーネルの設定のところのコンパティブルにうまいこと、新しく作ったマシンの定義を入れて、まあ、今のところうまく動いています。であともう一つディストリビューションの方でやろうできる、これちょっと正直できるかもよく分かってないんですけれども、ディストリビューションの方では、どういうパッケージ、あの普通のポーキーだけじゃなくてポーキーに加えて何を入れるかだとか、そういうのをある程度きちんとグループ管理できるのかなっていうところと、あとこれごめんなさい、グラブエントリーの追加ってところもし、まあ、ちょっと間違ってます、ブートローダーのエントリーの追加する修正の部分とかインストーラーの修正の部分だとかっていうのは、これはディストリビューションで定義しておくべきなのか、それともメタレイヤーでやれるので別にディストリビューションをやることではないっていう話なのかっていうところがちょっと気になっていて、まあ、皆さんどういうふうにやられているかっていうのを教えていただけると嬉しいです。的にマシンの使い方は別に間違ってないと思うんですけれども、ディストリビューションの方が正直使い方が完全によく分かっていなくて、どういう時にディストリビューションは新しく定義しなきゃいけないのっていうところが、知りたい私も知りたい、はっきりは決まってないと僕は思ってて、はい、どのぐらい汎用性を持たせるか、例えばインテルの CPU だったら、i586 とかで作ってしまえばあらゆるところでは動くようにはなるけれども、まあ、その代わり最適化はなかなか効かなくなったりするけど、まあ、どちらを求めるか多分その人次第だと思うので、汎用的なのを流用して作るか、それとも何かに特化して作るかとか、例えば ARM とかでもコーテックス A8 と A9 で別々で M2 のオプションがあったりとかするので、まあ、そこまで使い分けてる人はあんまりいないとは思うけど、そこをどこまでやるかで、その自分たちでディストリビューションを作ろうと思ったら、そこで、どれだけのラインナップ揃えるか、汎用性作って持つラインは少なくしたいのか、もっと性能最大限にやってバリエーションはいっぱい持たせるのかというところで、どこで切るか次第かなとは思います。でそれがその OS のレイヤーでどこまでやりたいかで、すごくバリバリ性能を作りたいところはアプリケーションでまた別で作るから、そこだけ最適化バリバリ効かせればいいやみたいなこともあるだろうしって感じで、特に決まりはないとは思います。
そうか、それは例えば僕たちのプロジェクトだと、その OS の部分はジェネリックな X8664 のマシンとして、まあ、マシンを定義しておいて、僕たちのカムイの、ビルドのする、レシピの中に、オプション、最新世代の Core i7 に再適化するようなオプションをつけておくとかいう、そういうやり方もある。どうもそっちの方が簡単そうですよね。結構なんかカーネルの方にのレシピにパッチを当てるとかもしなきゃいけなかった、マシンを追加しちゃうとそんなこともしなきゃいけなかったので、了解です、ありがとうございます。ちょっとそこやり直してみます。レシピの方でできるっていうのを全然考えてなかったです。ありがとうございます。他になければ僕の質問は以上です。今日はどうもありがとうございました。言える範囲で全然いいんだけど、はい、これは、西永君的でもいいし、はい、会社的でもどっちでもいいんだけど、これってあの言葉の定義どう取るかにもよるんだけど、これは組み込みのと捉えて作ってるんですか、それとも、うん、なんかSDN だと、サーバーの上にソフトが乗ってみたいな感じで特定用途向けだけど、組み込みなのか、なんかそうでない汎用のソフトやなんかとか、それは、その辺の定義が今カムイ難しくなってると思うんですか、うん、とか、これをやるにあたって、はい、そのカムイの製品についてはなかなか言えることとかいろいろあるかもしれないけど、これをこの作業をやるにあたってどういうふうに考えてるのかなと思って。一応、僕もカムイのチームではないので結構知らないところもたくさんあるんですけれども、カムイに関しては結構、一般的な IA サーバーの上で動くっていうのが一応特徴ではあるので、特定のマシンでしか動かないっていうふうにはしないはず。なのでどちらかというと組み込みマシンというよりも一応汎用的な方に持っていけばなと。カスタムディストリビューションを作るのにヨクトをベースにしてるみたいな。はい、はい、だからちょっと気になったんですけど、はい、カーネルは何か特殊なオプションをつけないといけないんですか。いや、それも今のところ特に聞いていなくて、ヒュージページズが使えればいいっていう。例えばそのじゃあちょっと不思議に思ったのは、これやるとこうガッチガチにもうカーネルから全部作り込むじゃないですか、ブートローダーから何から、はい、でもそれだったら例えばセント OS とか足元に入れて普通の IA サーバーに入れた上で別にミドルウェアとして動ければいいよねっていう話じゃないですかね。もちろんそうなんですけれども、一応オーダーとしてはきちんとインストーラーの形で出したいっていうのと、そうですね、いや例えばアナコンダの先で別にパッケージとしてデフォルトで入るみたいな感じでもいいだろうし、それが面倒だったら本当にデビアンとかだったら確かインストールした後でパッケージ直接叩いてキックスタートとか見て入れられますよね、確かにっていう話があって、だからよくと使う理由はよくわからないんですよ。すごく小さくしたいとか、ああそうですね、ルーターのファームウェアの小さくしたいっていうのももちろんでも使うのは IA サーバーですよね。 IA サーバーの上ですので結構余裕はあるんですけど、ね、EMMC とか使ってるにしても何ギガがあるだろうしと思うとなんかすごく中途半端な感じがしたんですよ。例えばもう極端な話コンテナとかにしてしまうっていうのもいいだろうし、パッケージングしたいんだったらコンテナはちょっとデバイス渡してしまえれば、デバイスファイル渡してしまえればいきますよね。そうですね、うん、今だって DTDK 使って NFV でパソマシンというかコンテナ使ってやろうっていう話があったりするぐらいなので、普通にデバイスファイル渡せれば使えるんじゃないかなと思って、だからなんかここまでやるとすごくこう組み込みっぽいところまで行っちゃうんだけれども、それだと管理しないといけないものがたくさん増えすぎませんかっていう、で自由度が下がっちゃうっていうのは、例えばさっき言ったそのバージョンいくつか変えてやりたいっていうところでも
もう本当にコンテナでやってしまえば、あの普通に例えばどっか使えば後ろにあのリビジョンつけて別のリビジョンを渡せればいいだけなので、もっと管理が楽になるし、ユーザーにしても普通にあのディストリビューションを使ってくださって構わないですよ。ただしどっか入れてくださいみたいな感じにすればいいっていう話になるので、ちょっとあのそのあたりが不思議だなと思ったっていう。了解です。僕もちょっとその辺いろいろ今あの世の中的にも過渡期に来てるかなと思って、ハードウェアのルーターのファームウェアから SDN ってソフトウェア的な思考を取り入れるときに、じゃあなんかパッケージ管理とか本当にルート FS のイメージで管理するのか、あの DNF とかあのアプトみたいなのを使ってパッケージとして管理していくのかとか、そのディストリビューションで追加パッケージの管理とかもヨクトで追加追加ってしていくと独自の依存関係とかができてきてしまって、あの継ぎ足し継ぎ足しできた後もう一回新規でやった時にまた別のものができてしまったりとか、そういうのがあったりして、あのまあそれが別にいいとか悪いとかじゃなくって、本当に目指したいところに沿ってるのかどうかみたいなところが、多分あのこの西永君のやってることだけじゃなく、いろいろその辺を今考えなきゃいけないとこかなと思っているところです。今だって組み込みの世界ですら、コンテナ使ってアプリケーションの管理をしたいっていう話があって、要はもうあの OS 自身の変更点ってほとんどないので、あの OS のアップデート、ファームウェアとしての OS のアップデートとアプリケーションのアップデート切り離したいわけですよ。なので、そういうのを考えると、そこのところ一回どっかで切りたいっていうふうになった時に、コンテナ普通に使って切ればいいじゃんっていう話があって、ただ例えば組み込みだとかなりリソースが限られてるから、あのそこのところを工夫しないといけないよねっていうのはありますけど、それでもそっちの方に向かっていくとしてる。でましてやその、 あの IA サーバーとかだともうちょっとリソース余裕があるので、普通に小さいディストリビューションで、あのもしくは普通の、IA サーバー用のディストリビューションを入れて最低限入れて、あとプラスアルファで上にあのアプリケーション入れて、アプリケーションというかもうコンテナの形でまとめて入れて、でバージョンごとに別のものを置いておいて、切り替えるみたいなやり方の方が多分あの管理はしやすいかなと思いました。それは、一つ今の話聞いて疑問なんですけれども、コンテナはまだ分かるんですけれども、アプトとかのパッケージとして作った際に作って、まあ、入れるみたいなことをやるとしたら、ルーターのファームウェアの場合って結構、周りのバージョン、その OS のバージョンの把握と、その僕自身は、パッケージマネージャーをもう使わない方がいいと思ってます。あの確かにそういった形 の、 その依存関係がやっぱりあるので、はい、あのそこのところのマネジメントをしようとすると大変なんですけど、あの聞きたいのはトラブルシュートをする際に、まあ、バージョンがきちんと、この方式で使ってもこの方式で作れば、このバージョンのファームウェアを使いましたって言われると、もうカーネルのバージョンも、そのソフトウェアのバージョンも、まあ、OS に入ってるソフトウェアとかのバージョンも全部一に決まるわけですけれども、で Docker でもまだ Docker も多分それはまだできると思うんですけど、普通のパッケージとして入れちゃうとそこって結構厳しくなりませんっていうところもちょっと疑問なんですけれども、 Docker として入れた場合も多分そのカーネルと上物が切り離されているので、そこのところの組み合わせはちょっと追いかけないといけないということが出てくると思います。一応、なんでしょうね、サポートの際にそういったところが固定できていると、まあ、嬉しいよねって話は一応上がってはいるので、今のそのドッカーとか使った時もそのあたりがうまいことできる方法があるならちょっと、違う提案したいな。確かにそっちの方が絶対に、メンテする量は減るので、うん、場所は減るので。まあ、あとはちょっと、カメイのチームの人と話しながら、うんどこを、まあ、
中止したいですかっていうところを聞いてみようかと思います。ありがとうございます。どうも。